皆さんこんにちは。報徳学院学習ブログのとしです。中学1年生の数学文字式の6回目、今回は一次式の項と係数についてお話しします。ここに 3x-7 という式があります。これを足し算の式に直すことができますね。 3x+-7 とこんな形です。この式で下方の記号の足すで結ばれている前の部分と後ろの部分、つまり 3x と後ろのマイナス7、マイナス7カッコに入っていますけれどね、このマイナス7のことをこの式の項と言います。式の項を見つけるとき、一般的には、教科書でも足し算の式に直して見つけるんですけれど、足し算の式に直さなくても見つける方法があります。それはとても簡単です。 3x-7 引くというこの記号の前に線を引いて式を分けてあります。前の部分は 3x ですね、後ろの部分は -7 となるので、この式の項は 3x と -7、 この2つだって分かるんですね。括弧2番 2a+1、 この場合は足し算の記号の前に線を引いて式を分けてあります。そうすると前が 2a、 後ろが+1となっているので、この項は 2a、 そして+1といきたいんですけれど、この+1の+1のことなんですけれど、このプラスの記号、正の項はこのプラスの記号は書かないということで1と書きます。ですからこれ下方に直さなくても簡単にできる方法は、引くとか足すとかの記号の前に線を引いて式を区切ってあげる。そうすると簡単に式の項が見つかるということです。でその時気をつけなくちゃいけないのは、括弧2のように正の項のプラス1のようになった時、このプラスは書かないということです。そして 3x や 2a のように一つの文字と数字の積、文字と数字の掛け算ですね。その時 3x だったら3という数字と x 文字一つ掛け算している、 2a だったら2という数字と a という文字を一つ掛け算している。このように一つの文字と数字の掛け算の答え、これを一次の項と言います。そして数字だけの項を定数項と言うんですけれど、ここでは一次の項だけを覚えておいてください。数字と文字一つだけを掛け算している、これが一次の項です。で、文字の前にある数字、 3x だったら 3、 2a だったら2、このことを係数と言います。ですから 3x の係数は3、 2a の係数は2と、このようになります。ではこの内容、練習問題3つ使って確認していきます。括弧1、 -2a+3、 式の項は足し算とか引き算の記号の前に線を引いて式を分けてあげると、前の部分は -2a、 後ろの部分が、+3なんですけれど、プラスの符号は書かないので3と、こうなります。式の項は -2a と3です。で、 a の係数、 a の前についている数字ですね、 -2a とあるので -2 ですね。ですから a の係数は -2 です。括弧に x-4、 引き算の記号の前に線を引いて式を分けてあげると、前は x、 後ろは -4 と、この負の符号は省略できないのでね、ただ4とか書かないでください。正の記号だけが省略できます。この式の項は x と -4 です。 x の係数はと聞かれたら、 x の前何もないじゃんってなっちゃいますよね、このままだと。でもこの x ってどういう意味だったのかというと、
1×x って1を書かないで x ってなりましたよね。ですから x の係数はこの隠れている1なんですね。文字の前に何もなかった時にはここに1が隠れているので係数は1ということになります。括弧3番です。5分の a 足す6足すの記号の前に線を引いて式を分けてあげると前の部分が5分の a、 後ろの部分がプラス6ですけれど正の記号はつけないのでただの6と、式の項は5分の a と6ということになります。では a の係数はこれ a の前についているのこれ1じゃんって1って書きそうなんですけどちょっと違うんですよね。5分の a と書いたらここに1が隠れているんですけれど a の係数って実は分数も含むのでこういう形になるので、これって5分の 1a ってこのように書き直すことができるんですよね。ですから a の前についている数字係数はこの場合5分の1となるので、このこともしっかりここで覚えちゃってください。よろしいでしょうか。気をつけなくちゃいけないのはまず正の項ではプラスは書かないと、それから分数の時にはねこういう5分の a のような場合は分数の形で分母も含んで係数になるのでこの部分は気をつけなきゃいけないと、こういうことなんですね。今回は一次式の項と係数についてお話ししました。今日も最後まで見ていただきどうもありがとうございました。ではまたお会いしましょう。さようなら。